長岡京殺人事件、蕨取殺人事件、長岡京殺人事件は、1979年5月23日に、京都府長岡京市で発生した未解決殺人事件、京都長岡蕨取殺人事件とも呼ばれる。1979年5月23日、長岡京市内にあるスーパーで、パートをしていた主婦2人が、仕事終了後、近くの山の竹林に蕨取りに行ったまま、消息不明となり、2日後の25日、山頂付近で遺体となって発見された。直接の死因は主婦 A、当時43歳が絞殺、主婦 B、当時32歳が刺殺。2人のリュックには、それぞれからの弁当箱、取った蕨、財布が入ったままであった。検視の結果、死亡時刻はどちらも正午過ぎから2時半までと判明。どちらも金を奪われた形跡はなかったが、主婦への衣服のポケットから追われている、助けてください。この男の人悪い人と鉛筆で走り書きをした勤務先のスーパーのレシート。日付は事件当日より2日前が発見される。だが、どちらの荷物にも衣服のポケットにも、この鉛筆がなかった。後日の捜索で、殺害現場から少し離れたところで、芯の先端だけが見つかっているが、鉛筆そのものは見つからなかった。主婦 A は全身30カ所以上も殴打され、肋骨が折れて、肝臓が破裂しており、体内からは犯人のものと思われる体液が検出された。主婦 B は全身50カ所以上も殴打され、包丁が体に突き刺さったままだった。なお警視庁の鑑定結果によると、犯人の血液型は O 型と判明している。犯行現場は、殺された主婦たちのように、ピクニックがてら山菜採りに、地元の人が訪れているようなところだったが、犯行発生前から木や竹が生い茂り、昼間でも薄暗いところが多く、レイプ事件も発生していた。遺留品は主婦 B の遺体に突き刺さっていた包丁一本のみで、指紋は検出されず、販売ルートも解明されずじまいだった。そして、有力な手がかりも得られないまま、1994年5月24日に、公訴時効が成立した。容疑者、長岡京市内に住む少年 A が、犯行時間内に駆け足で、下山するところを、目撃されており重要参考人となるも、実は犯行当日は、一日中、別の場所に、いたことが判明した。彼が空手を習っていて、よく山にサイクリングに来ていることを、周知している人物からの目撃情報だった。主婦らが山に入った10分後、25歳から30歳の
男性2人組が目撃されていたが、身元判明できず、主婦たちが殺害される1週間前に、入山していた主婦に声をかけた中年男性がおり、似顔絵を制作したが身元判明できず、もう一つの事件から約5年後、同市で主婦 C が首や背中をめった刺しにされた上、布団に包まれた状態で火をつけられて殺害されるという残忍な事件が発生した。警察がこの事件と長岡京殺人事件の関連性を調べていたことが判明して、次のような噂が出現した。主婦 C はかつて最初の事件当日、主婦 A や B とわらび取りに出かけたが、先に一人で下山したので、殺害から免れた。マスコミと警察は報道協定を結んで、主婦 C の安全のため彼女の存在を公表しなかった。後日、主婦 C は何らかのトラブルで、わらび取り殺人の真犯人に殺された。ところが第2の殺人事件の警察記者会見では、最初の殺人事件と主婦 C との関係は全く言及されず、マスコミ関係の人物から報道協定についての証言は一切得られず、都市伝説のレベルである。ただ、残った血液型は、大型で右足の第二子が突出していることが判明している。この事件も同様に未解決となっている。都市伝説的視点、登場人物の確認、主婦 A さん、当時43歳、衣類のポケットに伝言あり、30箇所以上を出され肝臓破裂。主婦 B さん、当時32歳、50箇所以上を出され包丁が刺されたまま。主婦 C さん、首や背中をめった刺しにされ毛布に包まれ、家ごと燃やされる無関係の可能性大。この最初の事件では、犯人を特定するための物的証拠が乏しく、現場に残された包丁と犯人の毛髪と体液のみ。B さん毛髪、A さん体液が付着、すでに時効を迎えたこの事件が、都市伝説レベルまで広まったのは、主婦 C さんが A さん B さんだと、わらび取りに行っていたという話からと、先の事件と並行して捜査されていたことから。さて、この殺害現場となったわらびを取りに行った山とは、同志奥海寺の通称野山、御嶽大住宅地の裏山、加陽が丘、内の竹林と言われるところで、二人は弱小院近くに自転車を置き入山していました。そして何らかの事態が発生し殺害された遺留品であるメモ書き。これには追われている、助けてください、この男の人、悪い人とあります。これを推測してみましょう。追われている、こ
この表現は逃げている最中に書く内容と思います。おそらく A さんは犯人から何らかの形で逃げ、身を潜めていた時に書いたと思われます。ここで腑に落ちないのは、かなの使い方、A さんの性格からでしょうか。このような文章の書き方は、あまりに不自然ですね。画数が少ない書き方だと、いう人がいるようですが、それにしても気が動転し漢字を忘れた可能性が大です。助けてください。この紙をどこかに置くかで見つけてもらいたいのでしょう。ということは、やっぱり身を潜めていたと思うのが自然です。この男の人悪い人、犯人が単独であると判断された箇所ですが、このメモを書くときに見たのは、一人でも近くに誰かいたのを気づかなかっただけかもしれません。そして、悪い人とは、ただ追われるだけで書かれたメモではなく、何かを見たために悪い人と思ったのでしょう。統括、上記のことから憶測できるのは、何らかの形で男に襲われた二人は B さんが先に捕まり、逃げた A さんは近くで身を潜めるも見つかり、逃亡できないようにアキレス腱を切られる強姦目的であろうが、まずは B さんの着衣を脱がすも目的が達せず、生理、また騒がれるのを恐れるため、人差し、その後 A さんを強姦、興奮した犯人は、少しでも声を出させまいと、殴打を繰り返し、意識がなくなった A さんに、対しことが終わって考察、その場から逃走した。これは、最初に犯人に捕まった B さんは、A さんを探すべく犯人と共に裏山まで行くが、そこで身を潜める A さんに B さんが何かを言わされたのかもしれません。隠れていた A さんが出てこなければならない何かがあったと思います。そしてもう一つ、犯人は二人の知り合いだった可能性もあります。この男の人悪い人と書かれる中の人という部分は知らない相手に対する普通に使われる言葉ではないと、例えばスーパーに来店するお客の一人でその男とわらび取りに二人で行ったのかもしれません。主婦 C さんの事件ですが、さすがに都市伝説の域から脱せません。理由としては、まず C さんの場合は毛布に包まれていたこと。これは放火をする場合には不必要であり、何らかの面識がある人物ではないかと。そして家が物色されていたこと。もし仮に同一犯だとするなら、A さん B さんの死体はどこかに隠す行動をすると思います。もし強引にこの話をまとめるなら、別件で逮捕された犯人が出所後に C さん宅に行って殺害。しかし矛盾点もあります。犯人ならわざわざ5年前の事件真相を知るかもしれない C さんをわざわざ捕まるかもしれないリスクを背負って殺害しに行くでしょうか。それも自宅まで行っ
て、それに刺されたのが背中。これは殺害時に、相手の顔を見たくない心境から、主に背後から刺されたと考えます。当然、逃げる C さんを追って、後ろから刺したことも考えられます。全般、推測の域から出ませんが、唯一、残っているメモから感じ取れるのは、A さんは逃げることができたが、失敗した、ということです。この地域には何か神がかり的なものが、あるのかもしれません。近年、11月には、2人が殺害された現場から南西10キロの、富士市内の田園地帯で、夜間マラソン中の主婦が失踪したまま、ちょうど半年経った今も何の手がかりもなく、この失踪事件と何らかの関連がある可能性もあるかもしれないですね。2009年8月14日、現在、犯人検挙されていません。